いやー燃えてますよ。燃えてますね。燃えてますね。燃やしてます。ここのところのまこっチャンネルで今日も燃やしますよ。で結構な人に言われるこのバケツというかバッグいいですねっていう、これはまあ例のスタンダードポイントで買ったんですけれども、まあ何にでもゴミ箱にもなる、でバケツ水も入る、で俺は薪を入れてる、それいいですよね。本当何でも道具も入る、でクリーニングも入る、何でもバッグ。やっぱいいのは防水されててビーッてシームがきっちり、で水が入る、水ためにもなるということで、今日はこの穴キャンに火つけましょう。穴キャン、僕大好きなこれだ。これだ、焚き火台。焚き火台。以前にまこっチャンネルでここ最近の一番のお気に入りっていうことで、さあどうやって火つけるかな。よし、今日はマクドナルドの紙コップとでゴミだ、ゴミこれで火をつけましょう。つきますように。紙は使いすぎると風で舞うよ。よいしょ。これ前回あんまりちょっと苦戦した水型ですね水型だけど大丈夫ですか。この穴キャンのすごいところはもうこの模様みたいな穴がいっぱい開いてる。本当だ。空気穴ってことですね。下からこれあれか、前に見たそう螺旋で空気が来るやつだ。そうもう旋風というかすごいよ。トルネードファイヤーがつきますように。また山賊ちょっと避けてもらって、これねこれはいどっちか向きに、そんな感じです。はい、これいい。山賊と穴キャンのコラボ。そうですね。やっぱもうこれも使い慣れると、傍らにこれあると、まあ、こういう風になりますよ。慎重に。ベイマツさんがいた。適当に動かしてね、ベイマッチョね、物多すぎるのはこれちょっとね、今撮影のために動かして撮影のためになんちゅう、もう施設キャンプ場でもあり、この間言われた、なんかアウトドアグッズ屋さんみたい。本当ですよ。もうキャンプ場みたいになってる。よし、じゃカラスが家に帰り始めた。最初が好き。やっぱりちっちゃい火が育っていく感じ広がっていくっていうの、ふと思い出すのは、なんか自分の人生のいい運気というか、いい転がり方するとき、何かが広がっていくときって、こう火が広がっていくときって、風が吹いて、なるほど、もう勝手に自分がやってきたことが報われ始め、広がっていき、燃え盛るっていう時が20代半ばにあったなまたありますように。これ来てますよ。やっぱり来てますね。穴がさ、穴ぼっこがいっぱいあるから、吸気がで、多分個人的に思うのは、底にある穴から最初の空気、で二次的な空気はこの周りのやつで、やっぱりたかだかこういう穴だけど、ベンチュリー効果で加速しながらこの穴からシューって二次燃焼の
酸素が送り込まれるみたいな。また喋ってたら消えるから。いやもうでもエンジンかかってる感じしますよね。してますよね。で最近やっぱバケツでもいいし、こういうコットンのビニール系は熱に弱いから溶けちゃったりする、はい、コットンは熱に強いから火の近くに置いても大丈夫。それ布なんですね。布ですね。丈夫なコットンでなんかこうその日の分の薪をくべる買ってきた薪を好きなサイズにカットして並べとくともうおもちゃ箱みたい。焚き火ストっすね、やっぱ。いや違いますよ。あれ違うんだ。焚き火ストじゃないよ俺。そうなんだ。ドラマーです。焚き火ストじゃないです。焚き火が好きな人。焚き火が好きな人。まあだから何でもそうですけど、他の趣味やった時も道具から入るっていうのは大事。道具を固めるっていう。楽器もそうでしたし、いいこのバッグ。あとなんか慣れてる人って思われたいみたいな貼ったり、巻き替えに行く時に束で持って帰るのもいいけど、バッグ持って行ってここに入れていくとか、そういうちょっと通っぽく見られたい願望。そんなもうすぐ53歳来てますね。やっぱ穴キャンは一番火付けが楽だと思いますよ。やっぱその下の穴は効果抜群な感じがしますよね。ですよね。でメッシュ状の焚き火台あるじゃないですか、網の、あれもやっぱり簡単に火がつく、下からね。でネットのメッシュの焚き火台をあまり使わないのは置き火がほとんど残らない。完全燃焼しすぎて灰だけ。これはいいとこ取りっていうか、そうね、空気の入り方がやっぱり酸素、空気の流れ、木ガスの発生、そしてその動き、空気の乱流の仕方、いろんな勉強になるので、安い買い物ではないですが、これはおすすめです。初心者にはちょっと難しいかもしれないね。穴があるし水で簡単についてる感じがするで、多分初めてキャンプ始めようっていう時に焚き火台に3万円とかっていうのはやっぱりちょっとねで勉強して、これはいい趣味だなと思ったらすごく、なんていうんだろう、適正価格、今日はねやっぱ風がありますから、風がない方がこの焚き火台のいいところ発揮するかもしれない。風がない時こそ上昇気流でこの焚き火台が風を起こすみたいな、焚き火台が旋風を巻き起こすみたいな。でこれこそ六角形なのかな、これ12345六角形だから、やっぱり水型ならではのこういう引っかかりができやすいでしょ。だからこういう組み方じゃなくて、こういつも言います鳥の姿の組み方がしやすい。
でやっぱり中心はちょっと開けといた方がいいのかな。現在風下ですんげえすごい煙いです煙が目にしみる。で煙消すにはできるだけコアの温度を上げる、中心部分の温度を上げる、すごいジレンマで空気が入るからこそ煙が出るとか、家の中の薪ストーブで思いますけど、空気絞ると煙消えたり、なんともその燃焼のバランスっていうのかな、炭素と酸素の、あと水素、飽きないですよね。深いです。こう落っこちても意外と燃えてくれるんだよな、あれ地獄型、水型、何型って言うんだろうこれ。逆ピラミッド型、これ逆にしたら富士山みたいな形ですね。水、六角水、六角水ですねのねじれた、すごくなんか、やっぱその下のねじれてるところがなんか秀逸ですよね。そそるでしょ。いかにも。かといって空気はこうやって入るわけじゃないんだけどね。そっからそうなんですかね。そうそうなのそうよくあるホースがこうしてあって、水を出したら水はどんな出方しますかっていうクイズ出すと、ホースがこうなってるからこっから出る水がこういくように、感じる人もいるけど、あくまでここまで関係なくって、ここ出口からまっすぐだから、これもまっすぐ。そうなんですかね。そうなんだ。でもほらピストルの重心にはライフリングがあるじゃないですか。あれは弾ちゃんと回る。あれとは違うのか。そこで回すと空気抵抗が減って空気の飛膜、空気がまとわりつかずにスクリューさせます。そのこのピストルでもなんかイメージはね、で本当はね、これもやっぱ暗くなると例の穴にダウンライトみたいに地面がほんのりと照らされるね。なるほどね。あとで暗くなったらまた見てみて、これ言ったかもしれないですけど、最初に紹介した時女性にモテそうな焚き火台っていうのは、そのダウンライト感が地面に落ちる木のオレンジ色の、それが綺麗です。あと1時間ちょっとで暗くなるかな。そうですね。現在10度。あれ、誠さん、その温度計の隣にあるライトは前回僕が買ったやつ2個になってるじゃないですか。バレちゃったこれ最高にいいね。これはそれいいですよね。僕も使ってます。それオレンジ色になるのがいいです。すごく懐中電灯にもなるし、そうオレンジにもなる。今それ懐中電灯モードですよね。でランタンモード白、そう白とジャック、でアンバー強、そうアンバーになるんですよ。アンバージャック、アンバーいいですよね。これの最近の俺の好きな使い方があって、もうちょっと暗くなったら紹介したいです。これ最高。2つ買って充電の2個になってるじゃないかと思った1個買って最高だから1個買って充電の仕方が分かんなくてあ、そうなんですか大丈夫です。今は分かってるんですかじゃあほんでね
はい、ファミマに行ってここに充電するなんかこういう変換のなんかください。シールドがついてて、はい。でコンビニのおばさまもわからなかったいろんな人に尋ねて15分待ってこれですって今充電できますよ。できましたか。よかった。すごいな。ちなみに USB-C なんですけどね。USB-C でもできるようになってよかった。いや、そんなライト本当好きなんですよ。後でちょっとライティング特集で1回分できるよ。まこっちゃん。ちなみにこれ今ほとんどやっぱ広葉樹ですね。巻き替えに行った時に針葉樹1に対して広葉樹2っていうのもありですけど、針葉樹意外と灰が多く出る気がします。で溶けるように燃えていくこの広葉樹、針葉樹はバーッと軽くでいってその後も軽くあるけど割とこうカチッて残りやすいっていうかバーって燃えて、で広葉樹は、まあ、火力も木によってナラとかクヌギとか、全然火力もあるし溶けるように燃えてずーっとなんていうのか置き火がきれいに残りやすい。一発でつきましたね。よかったです。でも慣れるまでは杉の木も普通のなんていうんだ、杉の木も桜も木は木でしかなかった。確かにただやってるうちに全然違うっていうのが深いね。で一概じゃないのはやっぱりどこでどういう日当たりのところで育ったかとか、どれぐらい標高が高くて寒かったとか、でどれぐらい実は倒されてから時間が経ってるとか、倒れる前に生きてるやつで切られたとかで、そのいろんな2年乾かすがいいとか1年がいいとか目安はありますけど、実際のところは自分で慣れてくるとすごくこうある時から急に分かってきますね。で比較的僕はちょい湿りぐらいが好き。まだ湿ってる、慣れないと分かんないですけど、白い、こっちグレーだけど湿ってる。でナラの木とか水木、カバの木、いろいろある。あったかい。パブロンゴールドをもらおうかな。誰に喋って暑い。でこれもやっぱ水型だからここに直で起きにくくって、こういうのがあると絵になる。なんか勢いがずっとあるでしょ。縦に長いっていうの、そうですね。縦に伸びる。今下に相当置きがあるのになんていうんだろう、置きがあるにもかかわらず縦にこれだけ伸びるっていうのはこの高さがあるとか、やっぱ煙突効果で二次燃焼、ここから入った空気で2回燃えて煙が少ない。でその穴を塞がないようにくべるのも一つのコツかもしれない。
で割った薪も好きですけど、ああいう丸い枝とか入れると空気の流れ方が滑らかにこうなって、また焚き火の様相が変わってくる。こう平らなとこ下にしてるから割と今こう空気がぶつかるように、ここにね丸を入れると、こういうあえて割らずにするとすごくこう空気の風洞実験みたいな。丸ごと入れるの好きだな。でこんないい加減なくべ方で湿ってて煙は出てますけど全然火力が落ちないっていうのはこの浮かせてある穴キャンならではじゃないかなっていう。火力が落ちない。普通これを入れちゃうとふわって下手したら鎮火するぐらいの焚き火がありますけど、これはものともせず燃え続ける。やっぱ下の穴の効果が結構ありそうですよね。置き火というか熱い炭みたいなやつが下に溜まってそこが熱くなって上に上昇気流発生させる、で暗い時はこのくべたこういうやつから木ガスがグーって出るのが見えて、これ本当に暗くなんないかな。あ、今もいい感じに空気が燃えてるって感じ。上から見ると金魚鉢みたいな空気が燃えてる。わかるかな。木ガス燃えてます。炭化水素燃えてるって感じ。空間が燃えてるの、火が燃えてるというか、空中で木ガスが燃えてるんですね。はい。だから火が高さがあるんだね。で火があるから熱くなるんじゃなくて熱くなるから火が出ると、ここが焚き火の一つのミソかもしれない。簡単なようで大違いで、火があるから熱いんじゃなくて熱いから炎が出る。それを体感できるのがこれキャンプのすげえ木ガス、ちょっとこれすごいよ分かりやすいのはやっぱりね、薪ストーブもそうですけど空中で何もないとこから急にふわって火があれもそこまで酸素が足んなかったけどある時酸素が来てこうパーってでやっぱりちょっとなんちゅうのかな、燃えてるのに気持ちがいい、薪ストーブに近いですかね。ムシムシというか、だって空気はそんなにディッシュ型よりは入りにくいけど最低限の空気を入れて燃やすから燃費が割といい。分かりやすく直火でやると燃費悪い空気入りすぎて。丸入れて燃え続けるんだからすごいよ。今丸いのからいっぱい白いガスが出てますね。出てますね。ガスってますね。白いところは水蒸気寄りですけど、まあ木ガスと思って差し支えないかもしれないね、動きとしては、木ガスの流れ。いやでもだってこっから見てるとガスに火がついてる。
この辺とか。そうそう、その辺です。でやっぱ最近思ったのは、これ真ん中は一応開けるけど火が外に向かって、割と他の焚き火台が中心に向かってこういわゆる漢字の火みたいな感じ、これは周りに向かってこう出てこう、隕石落下中みたいな、なんか火の玉というか球状に燃える、玉状に燃える気がする。くべ方にもよりますけど、熱い。やっぱ必ず、必ずじゃない、なんかコツはつかず離れず、つけすぎても燃えない、離しすぎても燃えない。木は適度な距離を保つ。人と薪は適度な距離を保つ。名言にハマってます？名言言うのにハマってますか？なんかね、じゃあ格言を考えたい。格言をね。格言考えたい。人も人間っていう字は人の間だから、人と人の間には間がないといけないって誰かに言われて、焚き火も間がないと酸素入っていかないし燃えが悪いから、こう微妙な距離感がまあいい加減でもいいんですけどね、全然。ただ焚き火と向き合う限りはいろんなこと考えたいし、でどっかでこれは科学実験だと思ってるし、で人生との比喩でもあるし、針葉樹のようには生きたくない、広葉樹のように生きたい。M さん笑ってますけど針葉樹はバッと燃えて終わっちゃうような感じ、広葉樹はチロチロね、こういう話なんかした気がするな、薪ストーブ、しましたね。広葉樹のように。で焚き火してて眠ったくなるってことは焚き火の効果出てるってことです、眠ったくなってきた、癒されてます。世の中、世界は波でできている。今ね、波が、光の波と熱の波が通り過ぎて俺の体を、でそれでほぐされて、眠くなってきた。平和だ。まこっちチャンネルどれくらいやってんだっけかな。だいぶやってますね。いろんなこと喋ってるわ。成長したようなしてないよ。多分これ75、マジ75、6本目になると思います。マジ改めて言っとくけど、俺は焚き火ストでもないし YouTuber でもないし煙が出てきた時はこういう建材のコッパとかの下にボロン、焚き火コアの温度を上げろ、中心の温度を上げろ。下の穴がオレンジに見えてます。本当ですか？はい。下の穴からこれで風を送りましょう。あ、それか。温度上げる、コアの温度を上げるには空気。下から送れるっていうのがいい、また。確かに。フィンに向かって。うん。完全に入ってるでしょ、いや音が。メラメラしてます、ね、全然もうブーストかかってます今。
ターボかかったわこれ。うん。いろんな空気穴があるからブーストかける。のどかなはずなんだけど忙しいんだよな結構。この間やっぱ子供がこれにはまってた。焚き火台の周りをぐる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 。いやブーストかかってますよ。かかってますよね、でこの煙はちょっとやっぱ太いやつ入れると芯まで熱通るのに時間かかるからちょっと煙は出ちゃう、しょうがない。あ、活気づいてきた。火の玉なるよ。浮かせすぎてもダメなんだ。今カバの木の皮が油をいっぱい、天然樹脂をいっぱい、天然レジンの煙。久しぶりですね。あそこはタバコ放り込んで大丈夫。はい。エンジンみたいな。そそるような。空気のこう流れる音ですね。風切り。ちゃんと吸気と排気がある。まだわかんないけど今ファイヤーピットを開発するかもしれない。ファイヤーピットってなんですか？チピーみたいな。あで、まあ、外がダメ。焚き火がダメなの。スノーピークさんとか誰かとってこと？なんか鉄工所の。いやーまこっチャンネルでテロップ入れるのにいろいろ調べるじゃないですか、鉄工所さんすごい頑張ってますよね。いろんなところの鉄工所さんがキャンプ道具出して。だってなんだこれじゃ俺も作れるよってなるもん。そりゃそうですよね、しかるべき。ちょっとだから300万頭打ちになるかもしれない。あの感じだと。あ、煙消えた。これいい。完全燃焼状態。最近煙ないと
ないで寂しい。本当に慣れてる人ほど太いやつ入れてこんだけ煙出ないし軽く美味しいのがやっぱりすごい。確かに。消えた。でくべる場所によっても煙の量とか燃え方っていうか、やっぱここに上に行くか中ほどに行くか裾野に行くか。ガスに引火しそう。そうゴミに動かすと燃え方変わるから滝これもうちょっとやるだけで煙消えたり火力変わったり。まあもちろん放り投げるようにいい加減な焚き火もあるし、こういう真剣勝負が平和だな。こう隙間から潜り込ませるっていう。いろんなトングが今そこが渦巻いてるんですよ、誠さんから見て。わかる。渦巻き始めたんです。そうこう上の空気穴から入った空気が渦巻いてる。で多分こう巻きも渦巻き状にくべていくと渦巻くんだ。ああそうなんですかね。ちょっと積んでみますか。渦巻き消えた。やっぱ乱流っていうのはやっぱ流体力学か難しいね、なかなか。結構流体力学難しい。噛んでる気がしますね。液体も気体もやっぱり動き難しい読む。今相当火力上がってるよこれ。膝の皿焼けそうだもん。ここでもあったかいです。デニムから煙出たら教えてね。ずーっと回してるけどの
タラタラ流すのでいいのかな。今回はいいんじゃない？で最近思うのはちっちゃいの割と俺ほらずっとちっちゃめのやつくべてたけど、たまに大きいのくべないと置き火がコロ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 いっぱい残りすぎて、たまに大きめの太めのやつを入れると、燃え残りが少ないというのかな。俺の好きな水木だとあそこにも生えてますけど、地元の水木でかっ。でわざとここ絞って絞ってなるほど。煙は多くなるやつですね。煙ちょっと多くなるけど隙間から火をこれ、あえて絞る、絞りもしマフラー塞ぐやつですね。そうトルクが上がる。そうですね。馬力は落ちるけ君のトルクってなんだって感じだけどね。そうですよね。ど、ね、熱としてあ、熱の内部の熱が上がるってこと。だから馬力は落ちるけど、トルク上がるよ絞ると。だって今さっきまでなんか燃えるように熱かったけど、優しくなりました。深いな。スーパートラップマフラーみたいな。でこんなに絞ったのに煙少ないと思わない？そうですね。ごめん、スーパートラップマフラーが分かるあらほらバイクの後ろにマフラー塞ぐようなやつあるじゃない。はいはい。で高級スポーツカーもほらエンジンの音大きくなるけど馬力上がるみたいな。でも全然これ絞ったのにそうですね。内部の熱が上がってるから煙少ない。で分かってきた。上がってきたこういうもう直火に、要するにこう真っ黒になっていい蓋付きのコップでバーナーとかだけであんまり直火に触れさせたくないコップ2個ぐらい持っておくと。もうちょっと下でお願いします。映ってる今映ってる。ステン映ってる映ってます。ステンのまま残って、これいいのほら蓋がここに本当だ。こういうのあると買っちまう。コップも蓋付きコップ2つ持って、汚れていいやつで、黒くなった方が温まるの早い。あ、そうなんです。明らかにステンのままだと温まるの遅い、反射してやけど注意。熱っ。うまい。ここでも十分温まるよな。こんだけ火が出てたら。空中で燃えてますよ。来てますか？空中燃え来てません？ゴースト来てるね。いいじゃん。早く暗くなんないかな5時まで回そう。来てる来てます。ゴースト出てます。爆発しそうですよもう。しかも音が大きくなった。来てるよ。でこの絞り蒸しするにはやっぱり最低普通に焚き火1時間になってコアの温度上げてから絞ってください。本当にくすぶりますから。もうね、火の上の方が映んなくなってきてるんですよね。縦にそう。火が縦に成長して、もうこうだな。もっと絞っていい。はい。積んで絞りたくなってきた。違うか。いやでも
絞るなら今のこれ。やっぱ水木がいい。くぬぎ水木ならそのも忘れちゃ絞る。う。のっけすぎかな。って多分見てる人はみんな思うと思う。あ、そうなの。分かんないけど乗せすぎじゃねって思ってると思う。あ、そうなの。いやキャンプ場とか確かに行かなくなって久しいから。でまあありがたいことに薪屋さんと知り合って、もう自分でほら拾ってる時、まあ今も薪は大事に使ってますけど、たまに絞って積みたくなる。いやでももうトルクが上がりすぎて絞っても隙間から空中燃えが。ね、でやっぱりこの穴キャン外に燃えてほしいからね。真ん中もそうだけど、真ん中絞って外に出すか。本当に火の高さが高くなってきちゃったな。真ん中絞って外に出す。でコアにちゃんとコアを忘れちゃダメ。熱い。わお。コアを大ざなりにする。もうだんだん慣れてくると自分の反対側が見えてくるから。はい、皮入った。やっぱこう積みすぎ多いですか。でもこれがエンジンかかった時は楽しみだなって。まあ諸説あるけど、いっぱいくべた方が燃費がいいっていう説がありますね。ちょっとずつ燃やすよりも、まあ、多分空気が触れにくい部分が出てくるから。で燃費が良くなってあったかいのはいっぱいくべるっていう説もあります。確かにでもキャンプ場とかでちょっとずつくべてるってずーっと終わんないですよね。そう、すぐ終わっちゃって本当忙しいんですよ。巻き割らなきゃいけない、一度渦巻いてない。なんか空中燃えがすごいスクリュー。まあ慣れた上でちょっと多めにくべてみるのも発見があるかもしれないです。この揺らぎ、この燃えるような燃えないようなじらされる感じが好き。一定して燃えるよりもな、消えた、ついたみたいな。焚き火の火も焚き火も恋愛もじらされると点々点。エンジンかかってきましたね。真ん中の空中燃えがすごい。まあこれ料理する人ほどよくわかるかもしれないですけど、天ぷらする時にいっぱい入れると油の温度下がるからっていうのでね、これも薪をくべた瞬間、その炉というかその場の温度は下がりますから、絶対あんまり一気にくべると確かに温度下がって煙も出る。ただ温まってくると Z3 エンジンかかってくると、ほら隕石落ちていくみたいな燃え方になってきてない。それが分かんねえんだよなさっきから。ちょっと M さんこう玉状に、さっきまでの焚き火とはちょっと違う、まあくべ方も派手ですけど、派手ですよね今ね。結もう遠目に夜見たらこれ火の玉で以外ないよ。隕石が落っこったなみたいな、火球が。
確かに置き火がいっぱいできるし、燃費もいいし、いっぱいくべはいいところも。相当いっぱいくべですよねいや、あと3段はいけますよ。すんごいあったかい。でこういうくれ方は隙間からやっぱり熱が出やすいと思うし、薪がいっぱいあることによって水分もいっぱいあるから、体感温度自体は全く下がってきてるけど日が落ちて体感温度はポカポカ。ポッカポカ。本当火の一番上が映ってないんだわ。曲がっちゃったの。あ、ナプキン。火柱になってますもう。確かにな。絵的には色気のないくべ方になっちゃった。夜見ると綺麗だね。でしょうね、これね。ファイヤーボール。そうですね。ファイヤーボール。で隙間から明かりが。回しながら休憩。いい感じ。見せたかった形はこれに近い。もうちょっと外から出ると。こうね。あ、それが隕石ってことですね。こうなんちゅうのかな。涙型の形になるんだ。そう、類的型に。はい。キャンプファイヤーで、お父さんギターかなんか弾いてるこんない1時間インストでいい石じゃない。煙があった方が雰囲気が出るな。夜はどうせ。そうですね。いやでももうこの火柱感すごいです。これ30分そうなんだ。すげえなっちゃう。薪割りでこれ4つのやつ。薪と絵に挟まって。そうなんです。気をつけないと手袋してて切りはしなかったけど、ドンキとドンキ、薪と潰れちゃったんです。挟まってでいいじゃないですか、焚き火とギター。ねえ、練習しておきます。ギター、あそこの黄色いエレキギター、はい。言ったと思いますけど、ギターで CD3 枚出してますかはい。ら。あれがその時のあ、そうなんです。黄色い ESP の。じゃあ一応吸った方がいいのかな、カメラ。この間人が見たらやっぱ弾管が入ってて、セイモア弾管でシングルハンバッカー
まあ見る人が見りゃESP はなかなかにね。振ってカメラちょっとだけ一応あそこの黄色いこれですスピードであれ聞いた。まさかの SD カードがなくなっちゃったぞ。一旦止めですわ。はい。